ミスリルマイン最新部、えらい落とされたな。泳げるか。なんかこのマリトとレッドサーティンってさ、結構いいコンビやんな。クラウドたちは大丈夫？どこ？おお、すっきり。バレットとレッドサーティンだけ落とされたのか。爽快だぜ。てか火は消えへんねんな、レッドって。あの水に濡れても上がって、これどう？任せとけ。どこまで行きゃいいの？じゃあ出口で。ああ、これ、これはこれはこれはかっこいい、かっこいいというかかわいい。合流しよう。おう。あ、ここであのバレットとレッドサーティーン操作してレベル差のあの埋め合わせするって感じか。めっちゃテカッ。こんな連中を大勢見たことがある。北条のところだ。ああ、北条の話か。中毒らしい。死んだべ。この横顔も絵になんな。バレット揃って何してるんだ。セフィロスを追っている可能性がある。クラウドはそう考えている。大丈夫か。本人お名前でちょっと陰口言うなって。ああ、そうか、バレたらなんかアクションでできんのか。これ壊してなんかな、ミスリル鉱石か。なるほどな。さ、こんなんあったな。これプリン全然ダメージ入らへんかな。フィエルバースやんな。全然ダメージ入らん。やっぱプリンは魔法か。てかプリンなんかおったっけ、もともと FF7 に。え、ブリザラ使ってくんの。え、ブリザラ使ってくんの。ちょっと待って、ちょっと待って、それは聞いてない、それは聞いてない。こっちだ。これさ、サンダーインパルス使ったらどんだけ与える？あ、そんなにやな。普通に魔法を使った方が効率はええな。裏面こんなになってんねやっぱり。まずフィエルバーストをあの覚えるとか習得してから武器変えようか。プリンとカスタネツか。お前の運が尽きたよ。狙うぜこの野郎。なんか飛ばしてきてるプリンが。違う違う、カスタネツは倒した、倒してないよな。カスタネツを狙いなさい。カスタネツを狙いなさい。バレット、カスタネツを。そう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 、せっかくバラさせたのにもったいない。カスタネツのフェールバースはどんな部分。やばいな、やっぱもうこいつらで魔法やな。魔法攻撃主体で行くしかないな。サマンが溜まったわ。レッドサーティーンは何そうですか。レッドサーティーンがリバヤさんやったっけ。タイタンでした。あ、そう、タイタン使おうぜ、正確やから。神話との対面だ。いいな。で、タイタンの攻撃がマウンテンクラッシュ。名前やろ、名前からして強そうやもん。あー、でもプリンには有効打は与えられないと。了解です。野生の炎だ。あー、ファイヤーが弱点か、やっぱりな。炎属性が弱点やんな。さあ、ブリザラ使ってきたもんな。じゃあもうレッドのファイヤー主体で進めていく方がええんかな。このプリン、 FF のプリンってさ、どんな、なんかプニプニなんかな。触ったらひんやりしてて気持ちいいんかな。あー、倒した。ファイヤー強え。ファイヤー強え。普通に普通にファイヤー一発で戦闘終わってんけど。これは強いのと、あとどこに行けば。え、そっち道ある。なんか、ああ、登るのか。ああ、これバレ、え、
パレットすげえ、よう片腕で登れんな。いくら右腕銃にしてるからって これは簡単にできるもんじゃないでな。すげえな、これサスケファイナルステージとかこれでええんちゃうんって思うねんけど。ちょっと待って、なんかアイテムあるよな、こっち行きたい、せっかくなら行きたい。めっちゃアイテムコピー&ペーストやん、この置き方はもう絶対に。もう数置いとかいいと思ってるやん絶対。とこだけ取れへんねんけど。あ、レッドスターティーも捕まり方めっちゃ可愛い。レッドスターティーめっちゃ可愛いねんけど。すげえ。レッドスターティーなんかめっちゃ可愛くないほんまに。普通に癒し系キャラやねんけどこいつ。あ、これか。やっと次の道見つかった。全然探してもないな思って。多分見てる方は全然一瞬のことだと思うけど、全然見つからなかったこの道が。さあこの上行けるのか。一応セーブしとこうか。全然セーブやってへんもんな。もう7時間やってんで、楽しすぎるって。時間泥棒すぎるこのゲーム。ええやつだ。何やったっけ、アークドラゴンだっけ。当たれへん。でさ、これ大体壊しても特にな、目星も出てこへんな、鉄鋼とか。あ、一回クラフトしてみる、なんか。あ、フェニックスのを作れるなってる。こっち行っとくか。ミストポーションも作れるやん。これ結構役立つねんな。ミックスポーションも。あ、ミックスポーション、ポーションとエーテル使うんや。山彦エンマ。まあクラフトレベルが4になったけど、これ以上、あー装備品とかも作れんねんや。へえ。木製アミュレットとりあえず作って、これも作れんな、アパーガード。あ、ここら辺のアクセサリーも作れんねんや。結構何でも作れんな。あ、こいつはあのカモ。クローラーはカモ。全然ダメージ稼げるから。ドッジ離してフェールバースト行って、オーケー、アビリティ覚えた。こいつの装備が、武器ができる。ハイキャリバーか、エクストラマガジン強いんかな。あ、とりあえず使ってみ。あー、なんか色が強そう、もうすでに強そう。近未来 FPS とか出てきてもおかしくない色を放ってる。位置的にこっちでええんやろうけど、宝箱はなんか取られへんよな絶対。さすがにそんな跳躍力な。足場またこれトロッコ引いてこなあかんのか、長い道。バレたからちょっとトロッコ引くの早いとか、あー、ありそう。なんでこんな姿勢いいねんバレット、お前めっちゃ姿勢いいやん。整体師に強制でもしてもらってるんかってぐらい姿勢いいねんけど。あ、そういうことか。これ線路あれしちゃなあかんのか。あれ名前が出てこやん。で、ここ登れるよな。あの路線変更しちゃなあかんのか。防弾チョッキや。これあれやんな、一回とりあえず一回こっちまで。あ、ミスった。んでこいつをまずここ、どこまで、一回ここまで押す、ここまで押してからこのレバー倒せば多分路線変更できるやろう。あー、よかった、帰ってここまで。でそのまま押せば、次の道に進めるというわけか。まあ謎解きも分かりやすいから助かるよなこのゲームな。めちゃくちゃ難しいってわけじゃないから。で登らへんな。これこの先は何があるんやろな。あ、オーガか。あ、潜りみたいな。なんとかマガジンやっけ、それ使おう。一回どれだけダメージ与えられるか。あ、
エクストラマガジン。え、戦うぶっ放すのバースト効果と威力、あ、強化すんのか、強化系か、なるほどな。確かに威力上がってるっちゃ上がってるか。いや、それやったらあのこれ使ってからぶっ放すをすればよかったかな。あ、なんか相談数とか書いてんな。55、あと55発分威力上がるよってことか。これ違う、そうでもなかったわ。きっちり55発っていうわけではなかったわ。あ、でもなんとなくそのエクストラマガジンの性能は理解できた。そういう感じで、とりあえず強化系やな、バフ系やから、まあ普通に使っていてもボス戦とかでまあ乱用していったら面白いかなーっていう感じのアビリティな気が。あんなとこで何やってんの。ほんま、バレット、あ、なんか楽しそうやな、ほんまこの二人な。どうしたちゃんと手振ってる。向こうに渡れないの。そっちで足場を作れないか。どうす、やっぱ音しかないと。何これ、あー、クソ取り逃した。にせんな金取るようなったか。好きにしろこれを売ってあれするんか、ちゃうか。2000ギュル分の仕事はどうするの。あ、はしごは銃で撃ち下ろせんのか。こっちは殺せんな。どっちがアイテムかな、こっちかな、こっちがアイテムと予想して。ほらほら、よかったよかった、正解、読み合ってた。ほんまに合ってたか、なんかおんねんけど。でエクストラマガジン使っといて、でこれでぶっ放したら、うん、まあまあまあ、それなりに効果恩恵はあるかな。